両選手ともに1ゲームも落とさずにこの決勝まで勝ち上がってきました。オーマーライト三谷皆さん NTT 東日本東京都。昨日の準決勝でベストのゲームができたという山口茜さん勝山高校。大舞台を楽しみたいという高校2年生の山口茜。ラオールプレー山口茜のサービスから女子シングルス決勝第1ゲームが始まります。まず山口が打っていきました。まず最初のポイント三谷です。やはり決勝のコートということもありまして、はい、前半はお互いに、まあ、いつも練習をしているので手の内は知っていると思うんですけども、前半の入りってとても大事なんですね。先に自分のリズムを取れるかどうかだと思います。手前の山口はあっといいところに落としました。三谷さんはゲームメイクがうまい、ミスを少なく戦いたいと話していました山口茜。最初のポイントです。見極めました三谷。山口のショットがアウトになります。シングルスはサイドラインは内側のラインが有効になります。ゲームの入りというところを解説の陣内紀美子さんポイントに挙げていらっしゃいますが。そうですね、なぜこれが大事かと言いますと、やはりこの前に2試合試合をやってるんですね。男子のダブルスと女子のダブルス、そうなるといつ始まるかがわからないんですね。それを考えながらウォームアップをしていったりとか気持ちを高めていったり集中していかなければいけないので、コートに入った時にその心と体が一緒に集中して入れるかどうかってすごく大切なんですね。その点この2人はまあ試合経験もありますし大丈夫だと思うんですけども、前半でミスがなるべく少ないようにしてラリーを重ねていくということが大事になります。まだここまでは山口茜のスマッシュは少ない。前に落とす三谷。ネットです。山口のショットはネットにかかりました。陣内さん、これ長い打ち合いになった場合の相性というのはどう見ればいいですか。あまり関係はないと思うんですけども、ただ今スマッシュをミスしましたけども、これはまだ体がまだ温まってないかなっていう感じですよね。画面奥三谷リード第1ゲームです。サービスもいろいろ工夫しながら出してますよね。ショートサービスだったり今みたいにドリブンサーブみたいな速いサービスだったり、スリーオール3対3第1ゲームです。連覇というプレッシャーはあるかもしれないが、そのプレッシャーに勝たなければ世界では戦えないという世界選手権メダリストの三谷。山口のクロス側にボールを集めますがネットにかかります。昨日の準決勝この山口のゲーム陣内さん解説をお願いしましたが、はい、点の取り方がうまいというお話されましたね。特に後半の点数の取り方がうまいんですね。前半のミスっていうのを帳消しにするぐらいの後半の集中力っていうのは要はミスがなくなるんですね。ですから今みたいなミスが前半では出ていても後半では必ず入ってきます。これが山口選手の強さですよね。昨日の準決勝もこのクロス側への強打で何度も得点を重ねました、はい、山口茜。追いつけません。この山口選手の良さっていうのは飛びつきながら打てるんですよ ね、ね、今言った時にスッと飛びついて打てるんですね。これは山口選手の強さですね。山口茜今日スマッシュでの最初の得点になりました。ですから普通の女子のシャトルの捉えどころと山口選手って、ね、1テンポ速いのでレシーブするときも1テンポ速くしないと取れないんですね。山口が揺さぶります。コートの奥に下げる。
前後左右に三谷を動かしている手前の山口。今度は奥へ、レシーブ力があります。画面の奥の三谷、よく見ましたね。アウトになりました。かなり今もそうですが、山口が三谷を動かしてますね。そうですね、よく見てると思います。ただそれに三谷選手は逆に動いた方が、動かされた方が体も温まってくるので、はい、これもいいことかもしれないんですね。第1ゲーム手前、山口茜2ポイントリード。ここは三谷が主導権を握っています。ドロップ。昨日三谷選手はすごくネット前がすごく綺麗に入ったので、広瀬選手もネット前っていうのはとても上手なんですけども、はい、昨日の三谷選手はネット前がすごく綺麗に入ったんですね。で今日ももしネット前で勝負ができれば自分にもチャンスはあると思うっていうことは言ってましたね。そこからゲームを展開していきたいということは言ってました。山口のサービスが続きます。クロスへ、山口のクロス側にいい打球が行きました。三谷、この三谷は非常に動きのスピードがあるので、はい、あのシャトルに入るという表現をしていましたけれども、はい、シャトルの下に入るとか、素早く入ることですよね。今度は前に落とした三谷、強い球、連続攻撃、山口ポイント。あの相手の体勢が崩れたと思った瞬間にネット前に出る力というのも山口選手はこれも優れてるんですよね。ですから決めるところは確実に決めてきます。こういうダッシュ力ですよね、これも素晴らしいと思います。ここから前へ出るこのタイミング、ね、スピード、はい。第1ゲーム山口茜が今3ポイントリードしています。クロスはアウト。ゲームの序盤、山口がペースを掴んでいます。どちらかというとあのスロースターターなんですけど、山口選手は今大会に関しては最初からあのスピード上げてますよね。三谷のショットがネットにかかっています。陣内さん、三谷が今大会昨日の準決勝も含めて非常にいい流れでここまで勝ってきました、はい、そうですね、特に昨日は本当にいい試合をしたので、そのイメージのまま入ってしまうと逆にそれは怖いことなんですね。昨日と今日と切り替えた方がいいですよね。相手も違いますし、ここもクロスの強打決まりました、はい。相手の選手がこの山口の強打なかなか反応できないんですよね。そうなんですね、これでもただ前半で決められる分には構わないと思います、でこれを三谷選手が後半で決められるようなことがあると山口選手のペースがそのままいくんですね。あ、今小林監督と話をしている山口茜です。県立勝山高校でこの山口茜を指導している左側、今背中が見えている小林監督です。あの身長が山口茜は156センチ、やはり世界で戦うには小柄なので小林監督が言うには小さな振りの中でいろんな球種を使い分ける技術を磨いてきたと、はい、そういう話もされていました。そうですね、本当にあのラケットワークといいますか、すごくあの上手なんですね。でシャトルを自分のラケットに当てたらほとんど必ず相手のコートに返すってことを意識しているのかどうかわからないですけども、本当にラケットワークはいいですね。で小林監督もあまり試合中にはアドバイスはしないんですよ、とにかく茜が気持ちよくコートに入ることだけを考えています。すごくいい距離感で接してますよね。6ポイントリード第1ゲーム手前、山口茜奥入っています。やはりあのこれだけのショットが打てるというのは体がちゃんと体幹がきちんとしててバランスがいいからなんですね。ですから今飛んだ時でも体勢が崩れてないんですよね、で飛びつきながら打つっていう。
連覇を狙う三谷が画面の奥7ポイントリードを許している第1ゲーム。なかなか陣内さん、三谷が昨日までのようなリズムを作れません。そうなんですね。ただ今大会は川前コーチに言うと、はい、落ち着いて試合に入ってるんですねってことを言ってますね。こちらは山口茜のベンチです。ただ山口選手が今日非常にいいのでちょっと焦ってますかね。あ、三谷のスピードを警戒していた山口茜、手前ネット前落とすが山口ついていく。三谷にとってはアンラッキーでした。これで7連続ポイントですね。14対5。ただ三谷選手の良さっていうのは我慢することなんですね、はい、我慢ができることなんですけども、その我慢するまでに今はまだ至ってないということなんです。だからなるべく自分の中で気持ちを切らさずに我慢していくっていうことは大事ですよね。三谷は山口茜の早いタッチで攻めてくる、そのあたりを警戒していました。クロスにもついていく山口。振った、ここは三谷の技術。山口を奥に押し込んでネット際を落としました。このショットが効きましたね、効きましたね。今いいコースにスマッシュを打って戻る前にクロスに落とせましたからね。こういうラリーが続けばいいですよね。で、三谷選手は男子の選手とよく練習してもらっているので、長いラリーには慣れてるんですね。ここも同じようなところ、山口を下げました三谷。連続ポイントです三谷、14対7。日本人の選手の中ではシングルス世界ランキング最上位の三谷、今ランキングは手前の三谷が14位、そして山口茜が16位という世界ランキングです。クロスへ、ついていけません。反応しましたけどね。ただ本当にシャトルの下に入るのものすごく早いんですよね。つまりシャトルの下に入るということはこう打つ準備ができるということです、好きなところに打てるんですね。あ、クロスも打てるし、多分クロスを今度警戒すると彼女はまっすぐ打ってきます、ストレートに打ってきます。おっと、早いテンポで、あ、入りました。早いテンポでラケットを出していきましたが、三谷のレシーブが決まっています。本人からは、ね、アウトに見えたかもしれないですけどね。シングルスはこのラインは内側です、サイドライン。少しでもラインに当たっているとインになりますので。ドロップはネットにかかりました。三谷選手もやっぱり我慢強いですね。一気に離されるようとして取るところをちゃんと我慢してますよね。9ポイントリードされましたが、そこから少し差を詰めました画面奥の三谷です。ストレート、ついていく、またストレートだ。やはり体はやっぱりクロスに打つ体なんですよね、体勢なんですけども、それから最後にひねってねじり込んでくるんですよ ね、 ここすね。 あのジャンプをした時の体勢を見ると、まあ、三谷からするとクロスに来る、クロスですね、右の自分のフォア側のクロスに来るんですけど、最後にラケットの面をひねってストレートに来るので、
マッシュ。そうですね、レシーブ力のある三上にして返すことができないこの山口茜の強打。これまでは今だったらクロスに来てたんですけども、クロスを意識してるから今ストレートに打ったんですね。8ポイントリード、21点先取した方がそのゲームを取ります。クロスに押し込んで今度はネット前に落とそうという山口のプレーはネット。ただ三谷選手もちゃんと今ついてきてますから、ある程度山口選手のシャトルの動きっていうのは分かってきてると思います。苦しい体勢、今のはいいクリアでしたね。今ちょっと体勢崩したように見えたんですが、はい、そうですね、一回フェイントかかりましたね。山口選手前に行こうとしたんですけども、もう一度三谷選手がいいクリアを打ちましたよね。体勢崩れます。バック側の一番深いところにレシーブを打ってきました。それが決まって三谷のポイント。今回の試合でも田子選手とか桃田選手と一緒に練習を三谷選手してるんですけども、クリアをうまく使えっていうふうに言われたので、今はそれがちゃんとできてますね。深いボールの打ち合いです。前へスマッシュクロスついてった、連続攻撃、山口茜のポイント。サービスオーバー。いや、今日は試合序盤から何かこうエンジンが全開という。そうですね、テニスの錦織圭選手を見ているような感じですよね。前に行くダッシュっていうのは素晴らしいですね。今年はナショナルチームのメンバーとして世界を転戦するスーパーシリーズにチャレンジをしました。この画面手前の山口茜、年間ポイントを獲得者上位の選手が今月ドバイで行われるスーパーシリーズファイナルに出場するんですが、はい、この山口茜もそのファイナルに出場します。なかなか選ばれませんからね。アウトです。山口ポイント、19対11。1ゲーム取られるのは構わないんですね、三谷選手は。ただ取られるまでのその、はい、少しでも1ポイントでも多く取って2ゲーム目に入りたいですよね。クロスへ、今日のダッシュ力は素晴らしいですね、山口選手は。ゲームポイント、第1ゲーム迎えました山口茜、17歳高校2年生。昨年はこの大会準決勝で広瀬に敗れました。今年はより勝ちたい思いが強くなったという山口。今ですよね、第1ゲーム取りました山口茜、21対11。陣内さん、何かこう自在にラケットを操っているような。そうですね、多分三谷選手の粘りっていうのが非常に怖いと思うんですね。ですから粘られる前に自分から仕掛けていくっていう戦法を取ってるんじゃないでしょうか。連覇を狙う三谷が第1ゲームを落としました。今日のゲームの中でも再三解説の陣内公子さんからスマッシュの時のこの山口選手の体の使い方、はい、ラケットの動使い方、はい、このあたりご指摘をいただきましたけれども、はい、ちょっとその映像などもご覧いただきながら。そうですね、どこにいるか、三谷選手がどこにいるかを分かっていてストレートではなくって最終的にクロスに持っていくと思いますよね。で今度はクロスに打とうとして最終的にストレートに打ってくるっていう相手の位置、どこに構えてるっていうのやっぱ見えてるんですよね。それともう一つはこの前へのダッシュ力、これからですよね、早いですよね。体勢が崩れたと思ったら前に入りますよね、すぐ打った後の、
これはなかなかできないですよね。あのスイングスピードそのものも速さはあるんですか。速いですね。ただ打つ最後の最後までわからないんですね、山口選手の場合は。ですから相手が戸惑うんですね。まあ、今年1年日本代表で海外各地を戦って世界のトップとゲームを続けてきて、まあ、みんな同じ人間なんだなと感じましたというふうに山口が話をしていました。あのミスをしても切り替えを早くする、その心の持ちようもこの1年で学んだというふうに山口茜は話をしていました。彼女は本当にコートに入ってから対戦相手の分析をするらしいんですね。ビデオを見ることもほとんどなくて、自分で入って何本か打った時に相手の分析をするらしいんです。だからそれを大切にしたいんですっていうことは小林監督言ってました。さあコートが変わって手前に連覇を狙う三谷が来ました。陣内さん、はい、連覇を狙う三谷が第2ゲーム、まず必要なことはどんなことでしょうか。自分の良さっていうのは我慢をすることなんですね。ですから山口選手よりもミスをしないっていうことを心がけてほしいですよね。第2ゲームです。最初はまず三谷のポイント、ネット前に落としました。今もこの前にクロスで体勢を一旦崩されたんですが、はい、ただやっぱりあの三谷選手も体がしっかりしているので、あの緩急をよく使い分けられますよね。あとは多分2ゲーム目に入るともっと粘りが出てくると思います。体も動いてますから。ついていきます。手前の三谷クロス、よくついた、アウトになります。サードオーバー、ワン、前半は山口選手もミスをするんですよね、後半になってミスをしない、その勝負どころでの点の取り方、はい、17歳高校2年生山口、アウトです。ポイントは山口2対2。共にナショナルチームで戦ってきた両者。三谷が崩して決まりました、はい、今良かったですね、三谷選手も。ここで一旦山口の体勢を崩して、はい、でしっかりと体が入っているので、いきなりレシーブでチャンスを作った山口。しかし陣内さん、あの一撃でですね、はい、流れを変えますね。そうですね。ただ今のクロスのスマッシュもちゃんと三谷選手は今そこまで行ってますから、後半になってくると入ってくると思います。あ、そうですか、はい、1ゲーム目は多分あれはノータッチになってると思うんですね。はあ、うん、あれもうまいんですよね。あのリバースカットって言って、打つ瞬間にもうラケットの面をスライスしてるんですよね。ですからストーンと前に落ちてきます。山口茜のリードに変わりました。第2ゲーム強いボールを打ってきている手前の三谷。山口追いつく、スマッシュクロス、追いつく山口。入りましたね。入りました。天井を見上げて悔しがる山口です。あのこの体育館というのは本当に風が入っているんですね、ですから今はアウトの角度だったんです、軌道は、はい、だけど最終的に風で流れて内側に入ってきたんですね。ですから見逃したんだけど中に入ってきたっていうことなんですね。4
4対4。落とした。あの打ち方にさっきと2本続けて今決まってますよね。でこうなってくると三谷からすればやはりネット前は意識せざるを得なくなってくる。今度あの自分の左前に落とされるっていう意識がありますから、ここですね。ここですね。これで今切りますよね。そうすると今のスロー映像よくわかりますね。はい、これスライスちゃんとしてるんですね。苦しいところ、前へ前へ出されて最後は後ろ。いや17歳高校2年生なんですが、そうですね、三谷も高校生とは思わずにプレーをしたいと、はい、この決勝前連覇に向けて意気込みについて話をしていましたが、この第2ゲームも山口が2ポイントリード。これも届く。そしてクロス、あっとアウトだ。本人は手応えあったんでしょう。そうですね、今気持ちよく決めたと思ったんですけども、うわ、わずかに外か。アウトですかね。何か陣内さん、昨日までの準決勝もまあ見事でしたけれども、はい、さらに何かこう軽やかさを増したような感じがする今日の決勝に見えるんですが、そうですね、はい、今気持ちよく打ってるのは山口選手だと思うんですね。ただあの三谷選手は本当によく練習するそうなんです、はい、三谷が追いつきます。痛いとか疲れたっていうことをほとんど言わない選手なんです。大丈夫ですって言うんですって、はい、そうすると大丈夫ですっていう時は本当にやる気があるときなので、こっちが止めるまでやら、もう練習をやめないそうなんですね。それがここまで彼女を押し上げていると思います。その中で去年日本一のタイトルを掴んだ手前三谷、いいショットが出ました。ガッツポーズが出ました三谷。あの陣内さんがおっしゃいました、はい、第1ゲームの時は届かなかった山口にのショットに対して少しずつ届き始めていると、はい、届き始めて今みたいに逆転できる力をやっぱり身につけてますよね。こちら三谷のリードに変わった第2ゲーム、いいですよね。連続ポイントです。右が三谷を指導する NTT 東日本の久保田監督です。久保田監督はもうここまで来ると2位じゃダメなんだ、そういう気持ちで練習にも向かわなきゃいけないっていうことは言ってます。いいコースですね。いいコースです。アウトですか。お互いにギリギリのところを狙ってますからね。山口のクロス側に強いシャトルを打っていきましたが、わずかにアウト。いや、お互いにね、本当にわずかなんですよね、これこそ。サイドラインは内側の線が有効になりますが、シングルスその外側でした。決勝らしいですよね、お互いに譲らないですよね。両者は今年スーパーシリーズマレーシアオープンで対戦しましたが、その時は奥の山口茜がゲームカウント2対0で三谷を下しています。いいショットです。山口茜の強打をレシーブして、このあたりが三谷らしさなんですね。そうですね、ある程度1ゲーム目は取れなかったものが取れるようになって、取ったら次に自分の逆転するショットが打てるっていうのは三谷選手の成長ですね。ここもクロスへ厳しい。これですよね。
今本当はスマッシュを打つような体勢なんですけど、それがスマッシュを警戒して後ろの方に三谷選手が下がっているのが分かるんですね。そうすると今度前に落とすっていう、よく見てますね。そうですね、こうですよね。今本当はストレートに打つ方向なんですけども、あ、今後ろの方に三谷選手いるな、じゃあドロップ落とそうということで、今度クリア打ちますよね。同じ体勢で軌道を変えてきました。9オール、9対9、追いつきました山口茜。打った時のバランスもいいですし、打ち終わった後のバランスもいいんですよね。であまり走るのは好きじゃないらしいんですけども、あの監督が走るの好きじゃないけどちゃんとランニングしてますよ。お、その前に見せたショットは少しアクロバティックな感じも見えましたが、だからシャトルに、あのラケットに当てたシャトルは絶対に相手のコートに入れるっていうことができてますよね。でも今三谷選手我慢するとこですよ。先に11ポイントを取られないように。前に落とす。今度は奥へ三谷がついています。おっと、向きを変えてアウトになりました。何か今もこう直前で、そうなんですね、今アウトだと思ったのが入ってるから打ったと、で三谷選手は見逃すだろうと思ってちょっと安心しましたよね。この後ですね、ちょっとこれは三谷選手にとっては不運でしたね。あ、さあ第2ゲーム11ポイントに達しましたので1分間のインターバルが取られています。このゲーム山口茜が取りますと初めての全日本総合優勝、日本一のタイトルを手にすることになります。まあ、あのこのインターバルなどでも笑顔が見られて、はい、ずっとこうゲーム中あまり表情も変わりませんし、はい、そうですね、ひょうひょうとした感じがあるんですね。いや、非常にあの小林監督が素晴らしいと思うんですよね。あの茜には本当に何も言わないと、試合の時には気持ちよくやってこいっていうことを言うんですってことで、あとはやっぱりあのジンクスとか験を担ぐっていうことをあまり好きではない選手なので、これは日課だよっていう、日課っていう言葉を使ってランニングをしたりとかするんですって。ポイント三谷です。あの山口選手と同じようなショットを打ちますよね、三谷選手が。やはりシャトルの下の飛びつきが良ければ相手も動けないですよね。これをちょっと続けたいですね、三谷選手も。アウトです。11オール、三谷が追いつきました。11対11。三谷選手決勝前に、はい、あまり寝られないかなと思ったんですけど、昨日8時間寝ましたって、普通に寝られましたよってことを言ってました。そうですか、はい、国際大会でも今年は十分に経験を積んできました、はい、手前の三谷、おっと黒木が飛んでいた、いい、ね、動けず山口、はい、いや三谷選手もやはり状態がバランスが本当にいいですね。よくトレーニングしてますよね。腕だけの力で打ってるようなんですけども、実は腹筋とか背筋とかしっかり使ってますよね。三谷が追いつきます。
返す。叩きつけた。2人の素晴らしいところっていうのは、はい、長いラリーを続けていてもスピードが全く落ちないんですよね。これは2人に共通するところです。ある程度長いラリーをした後っていうのはスタミナがなくなったりとかスピードが落ちたりしてしまいがちなんですけども、2人は本当に落ちないんですね。これは世界で戦っていく上で非常に必要な要素なんですね。これが今2人はできてますよね。うん、いいコースですね。三谷選手もよく山口選手の位置取りっていうのを見てますから、いっぱいに三谷のショット決まりました。いっぱいのとこ打てますよね。クロスでついていく、しっかりと三谷ついてますね、はい、今度は三谷のクロスはアウト。気持ちはね、もっと内側に打ちたかったんでしょうけど、多少やはりレシーブ力がある山口選手に対して厳しいところを狙っちゃいますよね。普通の選手だったらもっと内側を狙っていくんでしょうけど、それがやっぱり山口選手に対してのやっぱりプレッシャーなんですかね。13対13、三谷が左右コースを使っています。山口のショットはアウト。陣内さんおっしゃるようにやはり第2ゲームに入って三谷が少し本来の動きになってきたんですね、はい、動き始めましたよね、ボディに、そうですね、強いシャトルが行きました。あの三谷選手が左右動けるようになったので、逆にボディを狙ってきましたよね。少し窮屈な感じ、ラケット出せませんでした三谷。本当にジャンプしてからの最後にどこを打とうっていうのを最後に決めるんでしょう。あっとストレートはアウト。この辺りの表情などは天真爛漫さというようなものを伺えます、この山口茜。そうですね、ただ去年からの1年間で一番変わったところは、はい、崩れないように我慢することを覚えたということなんです、大きくクリアします。前に落とした三谷についていきます。これですよね、ここもしっかり取れてになりましたよね、三谷がついています。ボディを狙ってきたがこれも三谷返すがネットだ。三谷がよく拾ったんですがポイント山口。これは山口選手を褒めた方がいいですよね。あの山口本人はこの1年の、自らの成長としては攻め急がないようになったという話をしていました、はい、だから我慢できるようになったということなんですよね。このラリーの中でもクリアを入れたりしながらそういう攻め方ができるようになりましたという山口。三谷が攻めます。クロスだ、ネット、ポイント三谷です。16対15。今日ここまでの決勝種目、女子ダブルス男子ダブルスいずれもファイナルゲーム第3ゲームまで勝負がもつれています。1ゲーム追っているこちら三谷、その三谷のサービスから16対16。ちょっと三谷選手疲れましたかね。あのミスはあまりあのコースではミスをしない選手なんですけど、そうですか、はい、やはりあのちょっと疲れてくるとやっぱり体が揺れるって言いますか、ちゃんとしたところに打てなくなるんですね。それを山口選手が見逃さなかったら一気に行きますよね。
トに下げます三谷。クリア打ちますねお互い。コートークはアウト。サービスオーバー17-16。それぞれに少しずつアウトになるっていうことは、それぞれに厳しいコースを狙ってるんですね。それだけお互いにプレッシャーをかけ合ってるってことなんです。1ポイントリード第2ゲーム、手前三谷のサービス。今のはそうですね、体がぐっと入っているので、後ろに押っつけられるかと思ったんですね。ですから三谷選手一瞬後ろに下がりましたよね。で顔は真っ後ろの方を見てるんですけど、ラケットの面が前に落ちてるっていう、逆をついてますよね。こういうのですよね。アウトです。山口茜がリードに変わりました。第2ゲーム18-17。後半でこれだけ相手を揺さぶってっていうのは山口選手はやっぱり得意ですよね。中盤からは両者が交互に点を取り合う形、その中で今山口が連続ポイントを上げて18-17、逆転しましたよね。クロスへ山口ついている、ストレートのスマッシュ返せません三谷。19-17、初の日本一へ向けてあと2ポイント。さっきちょっと三谷選手が疲れてるっていうところを見逃さないですよね。一気にフェイントをかけながら足の動きを止めようとしてますよね。福井県の北部勝山市に学校があります、県立勝山高校の2年生。山口茜チャンピオンシップポイントを迎えました。20-17。山口選手のクリアっていうのは上のショットっていうのは厳しいので、どうしても最初の一発目が三谷選手はスマッシュから入るしかないんですよね。第2ゲームチャンピオンシップポイント、画面奥の山口、こうやってスマッシュから入るしかないんですよね。なので自分から仕掛けるしかないと思っているので、20-18、連覇を狙う三谷が追い込まれています。まだあと2ポイント必要です、はい、まだまだだと本人ね思ってくれればいいですけど、少し変えた、ネットにかかった。山口茜初優勝、17歳で日本一のタイトルを手にしました。昨年は準決勝で敗れたこの全日本総合、一気に頂点まで駆け上がりました。三谷は連覇ならず、第2ゲーム追い上げたんですが最後は山口茜に振り切られました。ただ強くなりましたよ三谷選手も、ただ今日はちょっと山口選手の方が少しだけ調子が良かった。また次やったらわからないですよね。さあ山口茜の優勝インタビューではお聞きいただきましょう。それでは皆さん、17歳の新女王山口選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。
これまでもさまざまなタイトル取られてきましたけれども、この全日本のタイトル、実感はいかがですか？嬉しいです。このタイトルへの思いというのはどういうものがありましたか？特に意識しないで自分のできるところまで挑戦しようと思った結果が優勝だったので、とても嬉しいです。会場がどよめくような素晴らしいショットが随所にありましたけれども、今日のプレーというのは振り返っていかがでしたか？今日も楽しんで自分らしいプレーがいっぱい出せて、それを見てもらえたので良かったと思います。特に自分らしい部分が出たのはどういうショットでしたか？相手が追い込んだと思っても、変な体勢というかからもうしっかり返せたので、そこが自分らしくやれたと思います。第2ゲームはリードされる場面もありました。あの時の心境というのはいかがでしたか？今日は挑戦者だと思って思い切ってプレーしようと思ったので、先行されてもスマッシュ打ったり思い切ってできたと思います。去年も衝撃的な活躍でしたけれども、今年さらに成長したところ、ご自身ではどういうところだと感じてますか？競ってもあまり焦らずに、少し気持ちに余裕を持ってプレーできるようになったと思います。試合中はポーカーフェイスでしたが、ようやく笑顔が出ましたね。さあ17歳、次はどんなことを見せますか？今年は最後にスーパーシリーズファイナルに出してもらえるので、そこでも自分らしいプレーがいっぱい出せればいいなと思います。さらなる活躍を期待しています。ありがとうございました。山口選手でした。今日はご両親も見守る中での山口茜選手のプレーになりました。